こんにちは、デザインドリップです。今回はこのような海外トレンド感のあるインスタバナーを作っていきたいと思います。ポイントは3つ。やや癖のあるエレガントなセリフ体でトレンド感を出していきます。背景はグラデーションにしてちょっとノイズをかけてザラッとさせていきます。装飾は細いラインを使っていき、さらにトレンド感を増していきます。それでは早速作ってみましょう。それでは作っていきます。まず背景にベージュの色を敷きます。背景レイヤーをダブルクリックしてカラーオーバーレイで、F6、F2、EE のベージュにします。で、次は文字を書いていきます。フォントは Orpheus Pro、こちら Adobe フォントにあるフォントです。で、こちらでサイズは150、トラッキングは0、色は333333のグレーにしていきます。こちらで文字を書きます。ニューアライバルスと書きます。で、こちらの I の文字をちょっとキラキラマークがついた可愛いのに変えたいので、ウィンドウから字形というパネルを開いて、こちらが最初フォント全体になっていると思うんですが、デザインセット1に設定しておきます。で、今打ったニューアライバルスをダブルクリックして I だけを選択して、字形パネルからこの上がキラキラになった I をダブルクリックします。そうするとこちらの文字が変わります。これでパネルを閉じます。あとは個別にカーニングを設定します。こんな感じで。で、ニューアライバルスとニューアライバルスとこの下のレイヤー0を同時に選択して中央に揃えます。で、上に揃えます。で、こちらの上の方から100ピクセル下に持っていきたいので、ニューアライバルスを選択した状態でシフトと下矢印を10回押します。で、次は罫線を描いていきます。長方形ツールを選択して適当なところをクリックで、980×2 ピクセルで、色は333333ですね。こちらと下のレイヤー0をコマンドで選択して1回左に寄せて真ん中に寄せます。で、さらに下に揃えます。で、こちらの罫線も今度は上に100ピクセル持っていきたいのでシフトを押して12345678910、こちらで罫線は完了です。次に、下の方に文字を作っていきたいんですが、ニューアライバルスをコマンド J で複製してちょっとずらしてサマージュエリーと打ってフォントサイズを40ピクセルにします。で、下の方に適当な位置に持っていきます。で、こちらでトラッキングを60にしたいんですが、全体をダブルクリックで選択してオプションを押しながら右を押します。そうすると20ずつトラッキングが上がっていくので3回押してトラッキングを60にします。あとは個別でカーニングをして調整します。こんな感じでいいかなと思います。で、今度はこちらのサマージュエリーの文字とレイヤー0をコマンドで同時に選択して中央に揃えて下に揃えます。で、今度はこちらのサマージュエリーの文字を上に30ピクセル上げたいのでシフトを押して上を123回。こちらでテキストは完成です。次は真ん中の枠を作っていきます。楕円形ツールを持って適当なところをクリックします。で、サイズが 500×730 の楕円形を作っていきます。で、適当なとこ真ん中ら辺に配置して、今作った楕円形と一番下のレイヤー0を
コマンドで選択して上下中央に揃えます。で、楕円形のレイヤーをレイヤー0のすぐ上に持ってきます。わかりやすいように色を白に変えておきます。これだとちょっと上に行ってる感じがするので20ピクセル下に下げます。楕円形レイヤーを選択してシフトを持って、シフトを押しながら下を2回押します。20ピクセル下げます。はい。次はこちらの楕円形の背景にラインで描かれた楕円の、飾りを作っていきます。楕円形を選択してコマンド J で複製。で、右上をクリックして変形のモードにして、ここの鎖がオフになっているのを確認して横幅320にします。こちらで OK します。で、こちらを塗りを0にしてダブルクリックで、境界線で1ピクセル内側で333333にして OK します。で、こちらを60度回転させたいのでまた右上をクリックしてシフトを押したままこうやって回転をさせて60というところまで来たらエンターを押して決定します。で、こちらを最初に作った楕円形の下に持ってきます。で、今作ったライン上の楕円をもう一回コマンド J で複製して今度は30ピクセル下に下げます。123。はい、こちらで真ん中の枠ができました。次はキラキラの模様を入れていきます。キラキラは素材を使います。いられのデータなので開いて、はい、こちらのキラキラをコピーして Photoshop でコマンド V でシェイプレイヤーとして貼り付けます。で、色は333333で、サイズは 100×120 でこのままで使っていきます。で、右上の方の適当なところに配置します。はい。で、次はこのキラキラをコマンド J で複製して今度は左下に持っていってちょっと小さくします。横幅65になるようにこのくらいでいいと思います。で、これも適当なところに配置してさらにもう1個同じものを複製してコマンド J で複製して左上に持っていき色を真っ白 FFF の真っ白にします。はい、こんな感じで調整していきます。はい。で、さらに飾りで、2022という飾りを入れていきたいんですが、真ん中の背景の飾りの楕円形を1つ選択してコマンド J で複製して一番上に持っていきます。で、変形で回転をして2回回転すると30度回転できるのでこちらで、OK します。で、さらにこちらを変形させたいので鎖マークをオンにして200ピクセルにします。で、これを右下の適当なところに持っていきます。この辺とか。はい。で、サマージュエリーの文字をコマンド J で複製して一番上に持っていき2022と打ちます。こちらもカーニングなんかを適当にやって、はい。で、この先ほどの楕円形と同時に選択して上下中央に揃えます。はい。で、これで中身は完成です。で、一番下の楕円形から上の2022までをまるっと一旦グループ化しておきます。はい、次は背景のグラデーションを作っていきたいと思います。色をまずオレンジにしたいので色を FFCF、AQ ですねのオレンジにして楕円形ツールにして
適当な大きさの1000円を描きます。500前後とか。はい、で適当な大きさの円を描いたらレイヤー0の下に持っていきます。でフィルターからスマートフィルター用に変換、それからぼかしのガウスを選択して150に設定します。で今度はこれをさらに複製をして、あとはもう適当に大きさや幅なんかを変えて配置していきます。で、2個オレンジを作ったら、次は青にしたいので塗りを0にしてカラーオーバーレイで、A7C BEC のブルーにしていきます。でこれも適当な感じで、もう1個2個ですね。もう1個はちょっとちっちゃくして、あと下の最初のオレンジとかぶせたりするといいと思います。ちょっとバランスを見てちょっと調整していきます。この辺は完全にお好みでいいと思います。はい、で次はザラザラを加えていくんですが、一番下のレイヤー0をコマンド J で複製して楕円形タッチの上に持っていきます。でカラーオーバーレイを真っ黒000000にしてフィルターからスマートフィルター用に変換で、ノイズを加えるをクリックして、量は最大値400、均等分布でグレースケールノイズにチェックをして OK をします。でこちらをオーバーレイで、25% にします。そうするとこのグラデーションにザラザラがこんな風に加わりました。こちらで、ノイズから下の楕円形までをグルーピングして BG などと名前をつけてロックしておきます。はい、あとはこちらの真ん中の枠に写真を入れます。で、ダウンロードした素材を入れてスマートオブジェクトに変換をしてオプションをしながらクリッピングをします。で、大きさは適当に、今回は650ピクセル、横幅650とかにしておきます。あとはもういい感じのところに配置して、ちょっと色を明るくしたりして色を調整します。はい。でちょっとだけサイドを上げたいので、はい、こんな感じでいいと思います。で背景を白くして確認してみます。はい、こちらで完成です。今回のデザインのポイントは、後ろのこのノイズのかかったグラデーション、あとこういう黒いライン使いですね。こういった組み合わせをよく海外のデザインなんかで最近見かけるので、よろしければ皆さんも作ってみてください。ありがとうございました。